皆さん、こんにちは。クラウドエースのラリオスです。今回は、弊社クラウドエースがセブンイレブンジャパン様と協力して取り組んだプロジェクトについてご紹介します。イエイ！このプロジェクトは、セブンイレブンジャパン様の中長期的な IT 戦略を支えるデータ基盤、セブンセントラルの開発をクラウドエースが支援した事例です。このプロジェクトがスタートするまで、セブンイレブンの全店舗にあるPOSデータは、既存のデータセンターに集約はされていたものの、データの取り扱いに制約があり、有効に活用できていませんでした。そこで、そのPOSデータを自分たちが自由にコントロールできるようにして、有効に活用したいという課題を解決するために、開発を進めたシステムが、セブンセントラルです。それではここからは、セブンセントラルについて詳しく見ていきましょう。このプロジェクトは大きく3つのポイントに分けることができます。まず、このプロジェクトを実行する上で3つの原則があったということです。その3つの原則とは、データに汎用性があること。データに即時性があること、セブンイレブンのオリジナルであることです。この考え方は、自社ビジネスの武器であるノウハウを最も理解できるのは自分たちであり、自社でしか作り出せないものがあるというセブンイレブンジャパン様のセブンセントラルのプロジェクトに対する考えに基づいています。続いて2つ目のポイントは、セブンセントラルではデータの効率的な処理のために Google クラウドが提供するビッグデータ分析に特化したデータウェアハウスであるビッグクエリーと分散型のリレーショナルデータベースであるクラウドスパナーを使ってデータの加工や分析のしやすいデータ基盤を構築することに決めたことです。そこで Google クラウドを導入し構築支援を行うパートナーとして私たちクラウドエースを選んでいただきました。そして3つ目のポイントは、このプロジェクトはクラウドエースが提唱する SI2.0 システムインテグレーション 2.0 の考え方を体現する形で開発が進められたという点です。SI2.0 では単に納品するだけではなく、お客様が自分たちで内製力や推進力を身につけるための支援や伴走を行い、お客様の企業価値の向上に貢献するコンサルティング的なアプローチを取ることで、新しいシステム開発の形を作っていこうという提唱をしています。また、新型コロナウイルスの流行が始まった時期にプロジェクトがスタートしたため、開発作業はリモートやクラウド上で行われました。結果的にこのような新しい環境や常識が日本企業にとってレジリエントな未来を築くチャンスであるということが分かり、大きな成果を生んだと言えます。なお、レジリエントというのは弾力性や柔軟性がある、回復力があるといった意味がありますので、ここでは災害や不況、危機などの逆境を柔軟に受け止め、跳ね返す力を持ち、強靭な企業体制を構築して成長し続けることと理解すると良いでしょう。それでは実際に Google クラウドがどのように活用されているのか見ていきましょう。最初にこのプロジェクトの背景からお伝えすると、当初はセブンイレブンジャパン様内で外部のサービスを利用するかどうか未確定の段階でプロジェクトがスタートしました。そして私たちクラウドエースへの発注時にはセブンセントラルを外部のサービスとつなげていくことが確定していたため、分析に関わる部分についてはビッグクエリーへ、外部サービス等に連携するために瞬時にレスポンスが必要とされる部分はクラウドスパナーに格納するなど、用途に応じて使い分けたことが大きな工夫点になっています。
それを踏まえて具体的にアーキテクチャを見ていきましょう。まず、店舗のPOSデータや基幹システムのデータベースを専用のネットワーク上を介して集約します。そして、PubSub というツールを使ってPOSデータと在庫データを整理します。この処理はリアルタイムで行われるため、常に最新のデータを分析することができます。さらに分析に必要なデータはビッグクエリーに集約されます。ビッグクエリーはフルマネージドなデータウェアハウスサービスで高スループットとスケーラビリティを実現しています。そのためペタバイト規模のデータであっても超高速に分析することができます。また外部サービス等に利用するために瞬時にレスポンスが必要とされるデータはクラウドスパナーに格納されます。クラウドスパナーはフルマネージドなリレーショナルデータベースサービスであり、高可用性とスケーラビリティを備えています。そのため瞬時にレスポンスが必要とされるデータでも高速かつ安定的に処理することができます。このように用途に応じてビッグクエリーとクラウドスパナーを使い分けることで、このシステムは高速かつ安定的にデータを分析し可視化することができます。一方で苦労したこともありました。クラウドスパナーにデータを格納する際、全店舗の売上、在庫情報が1分間に1回は飛んでくるため、各工程の膨大な量のデータをリアルタイムでさばいていく必要がありました。そこで裏側にデータフローというフルマネージドなストリーミングデータ処理サービスを利用し、クラウドスパナーと合わせて対応しました。しかし、ストリーミング処理は複雑であることから、コンピューティングリソースを増やしても単純に処理量が増えるわけではないので、処理とコストの最適化を図るためのチューニングをテストデータをもとに何度も繰り返し実行しました。その結果、最初はお客様が商品を購入してからデータの集計、加工、分析まで1時間以内に処理できることを目標にしていましたが、継続的な改善を行い、現在では最速1分、平均でも2分という驚異的な速さでデータの処理が可能な基盤の構築を実現しています。こうしてセブンセントラルのプロジェクトの成功は、日本のデジタル化の遅れにとって非常にポジティブな事例となりました。それではまとめです。ビッグクエリーやクラウドスパナーを活用したセブンセントラルによって、セブンイレブンの全店舗にあるPOSデータをリアルタイムなデータ分析と大容量のデータ分析を両立できるようになりました。導入にあたってはデータに汎用性があること、データに即時性があること、セブンイレブンのオリジナルであることという3つの原則に基づいてプロジェクトが進められ、SI2.0 というシステム開発の考えのもと、クラウドエースはセブンイレブンジャパン様が持っている内製力や推進力をより強固にするための支援を行いました。その結果、お客様が商品を購入してからデータの集計、加工、分析まで最速1分、平均でも2分という驚異的な速さでデータの処理が可能な基盤の構築を実現しています。はい、ということでセブンイレブンジャパン様が取り組んだセブンセントラルの成功について3つのポイントに注目してお伝えしてきましたが、皆さんのビジネスを成功に導くためのヒントになりましたでしょうか。セブンイレブンジャパン様はこのプロジェクトの成功によりデータドリブンな経営をより前進させることができました。またこのプロジェクトは日本企業が DX デジタルトランスフォーメーションを実現するためのモデルケースとして多くの企業から注目されています。さらにセブンイレブンジャパン様の自社ビジネスの武器であるノウハウを最も理解できるのは自分たちであり、
自社でしか作り出せないものがあるという考え方は、システムの構築に限らず、ビジネスのあらゆる場面で役立つ考え方だと思います。こうした考えを取り入れながら、私たちのビジネスも成功に導くことができたらいいですね。そして今後、セブンイレブンジャパン様では、AI や機械学習の活用、新しい事業の創出などにも取り組む予定とのことです。将来コンビニで買い物をする際には、日本の未来のためにセブンイレブンを選んでいただけると嬉しいです。今回も最後までご視聴いただきありがとうございます。この動画に関するご意見や感想がありましたら、お気軽にコメント欄へお寄せください。またデータ分析基盤の構築をする際には、Google クラウドのご利用をご検討いただき、ぜひクラウドエースまでお問い合わせください。それではまたお会いしましょう。バイバイ。